何？抱っこ？ちょっと待って。もうすぐ終わるから。ああ、もう、いきなり人の膝に座んなよ。ああ、もう邪魔。何？怒ったの？だって邪魔なんだもん。画面見えない。お前わざとやってんだろ。悪い顔してるぞ。かまってって。ほんともう。じゃあもうあと5分待って。霧のいいところまでやっちゃうから。な。しょうがないから待っててあげる？なんだよその謎の上から目線は。あ？ああ。抱きつくくらいいいよ。しょうがないから許してやる。だからちょっとだけいい子にしててな。ん？まだって。まだ。もうちょっと、ちょっと耳元で喋るなよ。もうくすぐったいよ。こら、もうそんないたずらばっかしてると、もうなかなか構ってあげられないよ。いいの？そうそう、そうやっていい子で待ってて。終わり。はい、もういいよ。あれ、寝てる。ああ、ほら、起きて。ああ、寝ちゃったか。お前って一度寝たらちょっとやそっとじゃ起きないからな。ああ、でも残念だな。一緒に食べようと思ってプリン買ってあったのにな。しょうがない、一人で食べるか。ねえ、そろそろやめたら？寝たふりするの。本当は起きてんだろ？あ、そう。まだ続けるわけね。じゃあ、あれ、なんか今ビクってした？そんなわけないか。気のせいだよな。うん、気のせいだ。じゃあもう一回。あれ、またビクってしたみたいだけど。やっぱり気のせいだよな。ああ。ねえ。息が乱れてるよ。我慢我慢。ああそうだ、お前これ好きだよな。こうやって耳の縁を舌でなぞられるの。大丈夫？ゾワゾワすんだろ。でもじっとしてろよ。ほら、そんな体ビクビクさせてたらバレちゃうって。お前の耳たぶってほんと舌触り最高だわ。ずっと
舐めてられる。ん？何か言った？あれ？夢でも見てんのかな？あ、そっか。俺に責められる夢見てんだ。じゃあ、まさ夢にしてあげないとな。高三？ダメ。許してあげない。何言ってんの？仕掛けてきたのそっちだろ。気持ちいいね。これ好きなもんね。あ、でも声出すの話な。もし声が出ちゃったら。ね、今何想像してんの？声出したら何されると思った？すぐいやらしいこと考えるんだから。変態。そんな変態さんにはこうして痛みを与えなきゃ。痛い？大丈夫。これもすぐ気持ちよくなるから。ん？なんか変？変じゃないよ。今お前の中で痛みが快感に変わっていってるんだ。だから集中しろ。頭空っぽにして気持ちよくなることだけ考えるんだ。俺、前から思ってたんだ。お前少し痛いぐらいの気持ちいいんじゃないかって。当たってたみたいだな。そんなことない？嘘はダメだよ。嘘じゃないって？じゃあどうしてこんなに息が乱れてるの？こんなに体ビクビクさせて。いくらお前が否定しても、これがその証拠だよ。ほら、俺に全部見せて。怖い？何が？これ以上されたらなんだよ。我慢できなくなる？いいんだよ、我慢なんかしなくて。心配すんな。俺がちゃんとリードしてやる。だんだん何も考えられなくなってきただろう。何その顔。俺なんか新しい扉開けちゃったみたいだな。ん？もう？ああ。俺の方も。続きしよっか。